で、声のアンケートをメルマガで取らせていただきまして、それでそれに対して、まあ、いろいろメッセージですね、送っていただきました。で、体と声と、まあ、発声法ですね、体のこと、声のこと、それから心のことですね、この3つについて、まあ、ざっくり、聞いております。でもって、それをについて、まあ、ちょっと答えていきたいなと思ったときに、まあ、文字で書いてもようわからんなっていう話なので、言葉、声、喋り、っていうところでちょっとお伝えしていきたいなというふうに思いました。で、まあ、今のところですね、ちょっとこうバーっと上がっていて、60いくつもあって、ちょっと多分かなり厳しいのですが、一つ一つ答えていきたいなというふうに思います。で、まあ、今回はですね、まあ、ちょっと状況にもよるんですけれども、全般はどっちかというとこっちは少し一つの、ことですね、質問については少しずつこう掘り下げていくような形で話すことが多くなると思います、最初はね、っていうのは何でかというと、単純にその全部つながってるんですよ、全部つながってるんですね、生きることだったりとか、まあ、普通に生活することだったりとか、日常でこうどういう人付き合いをするのかとか、まあ、そういうことだったりとか、まあ、それで、どういう練習をするのかとか、どういう声の出し方をするのかとか、まあ、いろいろありますけども、全部つながってるんですよね。で、なってくると、その前提の部分は実は同じだったりとかすること結構多いんですよね。例えば、自分に自信がない、自分に自信がないっていうふうに思っている人が、まあ、いたとして、で、そういう人結構多いんですけれども、そうすると、自信がないっていうのが、まあ、まあ結構根っこの方というか根本のところにあったとして、ここから派生するのが高音が出ませんとか、肩こりがひどいですとか、何ですかね、これ人前に出ると緊張しちゃうんですとか、なんかまあそういうのがこう派生してるっていうのは結構あってですね、根本的にはまあ似てるというか一個なんだけども、そこから派生して、いろんなその何ていうかな、まあ問題らしきものがこうなんか浮上してくるってこと結構あるんですよね。だから本当はどうなのかな、本当はどういうところが、まあ、ポイントなのかなっていうふうになってくるっていうのは結構、ポイント、なんていうのかな、深掘りしていくときにすごい大事だったりとかします。だから、例えば、自信がないせいで音程が悪いんですっていうふうになってる人が結構いるんですよね。で、そういう人の声を聞くと意外に音程悪くない。意外に音程悪くないのに、いや、良くないんですってすごい言ってる人がいるとします。まあ結構いるんですが。いや普通にいいですよねみたいな感じなんですよね。でもそれは別に何ていうのかな、音程が悪いわけじゃなくて、別にもともと自信ないだけなんで、普通にただもともと自信がなくて、ないだけのところにその、まあ、昔から言われてた音程のことだったりとかをこうなんか結びつけちゃって、それで音程が気になるって感じですね。で、気になってるから、まあ、すげえクオリティ上がっちゃってですね、勝手に、いや普通の人よりかなりいいですけどみたいなね、感じになってる人は結構います。かと思えば全く音程すごいずれてますねみたいな人なんだけど、超自信あるっていうか、まあ、別に生き生き生きてます、楽しく生きてますみたいな人だと、音程って何ですかみたいな感じでずれてても全然気にならないみたいなね、感じの人もいるわけですよね。だからその表面的にその音程が良くないんですでちょっとこう直したいんですっていう人に対して、じゃあ音程はこういう練習するといいですよっていうふうに言うだけっていうのは、まあ、あんまり意味ないっていうか、一つの解決策なんだけど根本的な解決策ではないですね、っていうような感じのことが結構あってですね、一言では言えないっていうのが結構あります、ということでですね、そういうこう前提の話みたいなやつが、まあ、結構前半の方ではまあ多少入ってくるんじゃないかなというふうには思いますなんですが数がどうも多いのもあるし、まあこれはこれですねみたいな感じでささっといけるやつはそういうふうに進んでいきたいなというふうに思います。はい、ということでここから始めていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。ですね、じゃあ発声についての質問、これですね、発声についての質問が来ております。じゃあ1個目いきましょう。はい、力んで脱力ができないんです、これですね力んで脱力ができないんですっていうのを、じゃあまあ発声の時に考えたとすると、こう力んでなんか声出しにくいみたいな人いますよね。やっぱり声出しにくくなるみたいな、望月さん、どうですかこれ。冬よりもうコリッとかなとか、
力んでる自覚すらなく、ただ出しづらい、脱力がわからない、そんな感じですね。力んでることすらわからない っていうのが、まあ、ある。まあ、意それは識がいいなでい。すね。そうですね。でもそれはあると思います。実際、その体がガチガチになってる人っていうのは、なんていうのかな、なってる人って、私も昔そうだったんですけれども、もともと入るの普通なんで、力入ってるの普通なんで、抜けたことないから わかんないんですよね。わかんなくなっちゃってて。そうすると、力んで脱力ができないっていうんだけど、脱力したことないから、できるわけないっていうね、話だったりとかするんですよね。だから、こう意識して脱力できますっていうのはちょっと難しい可能性がありますよね。そういう人の場合はですよ。だから本当に緩んだ状態っていうのを体験しないと、こんなに抜いていいんですか？こんなに力入れないんですか？ってか、ここにめっちゃ入ってたの今気づきましたみたいな人の場合だと、ただ口で脱力しましょうって言われても できるかなもんっていうね、話なんですよね。なので、まあ、力んで脱力ができないっていう場合は、まあ、なんていうのかな、まずそもそも本当に脱力ができたことがあるのかっていうのがポイントになったりとかしますね。これについてはね、こう自分判断だけだと分かんないことが結構あるので、そこのところは、なんていうのかな、まあ、適切な指導者にこうなんか判断してもらったりとかすると、まあ、早いですね。もっと抜けるよ、もっと抜けるよって大体言われるんですが、そんな入れてるつもりない！みたいなね、感じだったりとかします。こうすると、本当ね、抜けない人はね、本当1ヶ月、2ヶ月、3ヶ月、半年、1年って分かんないからね、だんだん抜けていくんで。で、抜け方とかも、その、なんていうの？なんつうのかな、発声をやってたら抜けるかっていうよりは、もう日常の、例えば姿勢とか、そういうところからこう変わってくる必要がある場合もあります。そもそも肩こりとか腰痛がひどすぎますみたいな人だと、抜けるわけないんで。なので、まあ、そこら辺ですね。で、まず、で、それは根本的な話になりますので、もうちょっとこうざっくりというか、わ かりやすい話をすると、力んで脱力ができない場合は、筋肉の、ね、メカニズムっていうのがあって、もっと力む。もっと力む。筋肉は疲れすぎると脱力しちゃうんで。疲れすぎると力入んなくなるんで。なので、もっとわざと力ませて、その後にパッと力抜くっていうような練習をするといいと思います。だから、例えば喉が辛いんですみたいな感じの人は、わざともっと力入れるんですね。あーってなっちゃう人は、もっと力入れて、あーとか言ってやってみて、その後にはーって抜いてみると、あー、抜けてきたみたいなね、感じで、ちょっとわかるようになります。だから、ちょっとずつ意識して、なんか脱力しよう、脱力しようみたいな感じで思うと、これ人間のその脳のメカニズムでですね、意識を向けると緊張するっていうのがあってですね、ここの力抜こうとかって思って意識してると、逆に力入るっていうね、話があるんですよね。だから、よくこう口の中を開けて、楽に、楽にとか言ってる人がいるんですが、楽に、楽にって思えば思うほど硬くなってくるんですね。っていうのがあるので、なんすかね、意識を向けすぎると逆に緊張しちゃうっていうのがあるんですよね。まあ、それはだから人間関係でも一緒ですね。見られてたら緊張するじゃないですか。なんかいろんな人から。だから自分で自分の筋肉を力んでないかどうかを観察、ジャッジしてる、ずっとね。っていうふうに やってると、筋肉とかはそういうのも 緊張しちゃうんですよ、普通に こいついつもなんか俺のこと見張ってんだけど、みたいな感じになってきて、結構しんどいみたいな感じなので、そこですかね。そういうところは結構ありますので、まあ、力んで脱力ができないっていう場合は、まあ、二通りかな。だから、もっと力を入れて、その後抜くっていうのをやってみる。繰り返してみると結構いいですね。で、もう一個は、無視。意識しない。もう意識しない。他のことをやりながらやる。とかね。歩きながらとか、なんか得意な、好きなことをやりながらとか、もう本当、だから漫画読みながら発声とかね。漫画好きだったらね。とか、まあ、本当、家事をしながらとか、鼻歌だったらめっちゃ声出るんです、みたいな人結構いるからね。なんだけど、いざ発声ってなると急に、キュッってなっちゃって、あーみたいなね。
この脱力っていうのは結構奥が深いので、まあ、いろんなやり方自体はあります。なので、まあ、いろいろ試してみるといいんですが、まあ、分かりやすいのは力んでから抜く、力んでから抜くっていうのと、意識をそこに向けないですね、あんまり向けすぎない、っていうのがやりやすいですね。でもう一個やりにくいけど結局根本的に効くっていうのは直視するです。 直視する。なぜ力んでいるのか、なぜ私は力みたいのか、なぜここに力を入っていると得なのか。得ですね。得なんですよ。なんか得なことがあるんですよ。都合がいいんですね。これはまあ心理の話になってきますけど、そういうのがあってくると、あ、だから力んでるんだ。っていうか、まあ、むしろ脱力してはならないっていう、呪いっていうか設定みたいのが入ってる人も結構いるんですよ。だから脱力しちゃ困る。脱力しちゃうと、いい声出ちゃって目立っちゃうからダメなんですとか言ってね、思っちゃう人いるんですよ。目立ちたくないから、こうなんか緊張してる人、目立ちたくない。ってことは逆に言うと、なんか自分の能力が発揮されたら目立っちゃうって、まあ思ってるんですけどね、そういう人はね。そういうのがこうなんかある人とかは、私が見てると、おい、やれ、誰も見てねえぞ、もっとやれみたいな感じで 言いたくなるんですが、そういう人はもう、いいから出し切ろう、自分な、あなたはもうそんな縮こまってても意味わかんないっていうか、そういうキャラじゃないでしょみたいな感じで、うわーって出した方がいいっすよみたいな感じでやってて、で、あ、なんか出してもいいのかな、誰も文句言ってこないな、なんだ大丈夫じゃねみたいな感じになってくると、意外にブワーって出てきて、脱力って何だったんだろうなみたいな感じになったりとかすることは結構ありますね。 いろんなやり方本当あるんですけども、なんていうのかな、こう今の話も結構ポイントかな。誰かと一緒に練習する。脱力がうまくできない人っていうのは、大体要は緊張してるわけでしょ、筋肉が。大体緊張してるわけだから、なんつうのかな。ジャッジする人とか、この人の前に来るとすげえちょっと緊張しちゃうみたいな人のところで、なんか一緒に練習してると、あとはなんかの、なんだかな、パートナーとかがいた場合にね、旦那さん、男だったら、まあ、その奥さんとか、女性だったら、まあ、旦那さんとかがいた場合に、なんか歌ってると、お前なんか音程悪いなとかって、なんか例えば言われたとつ、まあ、ちょっちょ言われたとするじゃないですか。そうすると気になるでしょ。 また歌ったら言われるかもしれないとか言って、かもしれん、言われなくても言われるかも。その指導者の人が、まあ、なんかいたとして、このいつもダメ出ししてくる人とか、 いつもなんかここがダメ、あれがダメとか、もっとこう、ここはこうしてはいけませんとか、すごい禁止してきたりとか、あと、まあ、ひどくなってくると人格攻撃し始める人とかいるんですよ、これが。そういうふうにやるから本当あなたはダメなのよとかって、ね、始まったりとかして、いや、それ関係ないみたいなね、結構あるんですよね、本当に。で、そういうなだと、そもそも緊張しちゃうんで、それだとちょっと脱力難しいですよね。だ、緊張してる状態でどうにかパフォーマンスを上げようと思って、すごい練習したりとか、いろんなテクニックやろうとしたりとかってするんですけど、もうそもそも緊張してるんで、そうするとちょっとこう、なんていうのかな、本来の力はちょっと出しにくいですね。ってか、出せんのかな、それ。キャラにもよると思いますけどね。何クソみたいな感じで、戦いモードに入れる人、はぁ、何言ってんだこいつみたいな感じで戦いに入れる人とかは、大丈夫 大丈夫、まあ負けん気でどうにかなるんですが、私ダメなんですけど、なんかちょっとシュンってなっちゃうっていうか、ちょっとこう、怖、この人怖みたいな感じになると、自分出したくないみたいな感じになっちゃうようなタイプの人だと、ちょっとそういう人から、ちょっと最初の頃はちょっと距離離した方がいいかなっていう感じはします。時々そういう人いるんで、私のとこに来て、なんか話聞いてると、わあ厳しいっすね、その人みたいな感じで。で、なんだろうな、こうなんか私とこう練習レッスンとか、まあ、続けた時に、この報告で来るんですけど、初めて緊張しなかったんですとか言ってね、言ってくるわけですね、その人の前で。ああ、そっか、おめでとうございますみたいな感じなんだけど、結構根深いんですよ、だからこの脱力できるできないっていう話はさ。まあ、なので、
まあ、ちょっと、なんていうのかな、まあ、こういうのがこう根本的な話になってきますね。本当にこう、なんでその現象が起きているのかっていうところまで、こう見ていくと、本当の意味でこうなんか改善していく、改善していくっていうのかな、自分自身の本来の力が発揮できるようになったりとか、自分の感覚にもう戻ってきたりとか、自分を発揮できるようになったりとかっていうことが、自然と起きるようになってきます。はい。ということで、このテンポでやると全く 全然終わらないのですが、まあ頑張っていきます。はい、次行きましょう。